岡山キキタイと、そして3周年のサナです。いや皆さん久しぶりです。本当はですね、サナチャンネルで、イベントと慰問で撮った撮影のものをサナチャンネルに乗っけてたんですけど、皆さん今日はなんと久しぶりに質問コーナーをやりたいと思います。イエーイ。それじゃあやっていきたいと思います。今日の質問はですね、東京都のワニコさんからの質問です。イエーイ。ワニコさんありがとうございます。はい、それでは質問いっていきたいと思います。サナちゃんは大人になったらどんな洋服を着てどんな髪型にしたいですか、という質問です。どうしようかな。まあ最初は洋服から、いつもねお母さんが私の服を選んでるんですけど、どうしよう。じゃあお母さんの選んでる服がとっても大好きだから、とっても大好きだからその服が着たいです。じゃあ次は髪型はちびまる子ちゃんみたいな髪型にしたいです。はい、次の質問に行きたいと思います。次の質問はサナちゃんが一番好きな教科は何ですか、という質問です。やっぱ音楽が好きです。あと写真も好きです。音楽はですね、いろんな曲が流れてて、鍵盤ハーモニカも吹いたり歌ったりしてとっても楽しいです。あと書写は漢字を書いたりカタカナを書いたり、カタカナとかひらがなとか数字とかいろんなのを書いてとっても楽しいです。はい、それでは次の質問に行きたいと思います。次の質問はサナちゃんのお父さんとお母さんの好きなところはどこですか、という質問です。まず最初お父さんから。お父さんは顔とか髪型とかあと心も好きですね。はい、次はお母さんですね。お母さんはいつも怒られてるんですが、本当はね優しくて、あとあと私のことを考えてるのが大好きです。はい、次の質問です。サナちゃんが今一番行きたいところはどこですか、という質問です。じゃあ私が一番大好きなところ、遊園地とカラオケ。私ねカラオケでさいろんなの歌いたい。あと遊園地でいろんな遊具で遊ぶ。はい、質問終了ということで、マリコさんありがとうございます。そしてマリコさんが私の大好きなスヌーピーを作ってくれました。ありがとうね。はい、そしてマリコさんには私のオリジナルステッカーと
フライヤーと缶バッジをプレゼントします。皆さんよかったら応募してください。それでは終わりです。そのチャンネルまた見てね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。キリッ。バイバイ。大好物の一層じゃカルピス瀬戸内海の優しい海賊も